皆さんこんにちは。学校が休みのうちに新旧基礎実習の1と針の実習ですね、新旧基礎実習の1と新旧基礎実習の2、補給の実習について YouTube で配信していきます。これからやるのは針の実技に関することです。用意してもらうのは針灸実技の基礎編の教科書、それから、ちょっと短めの新刊です。これは寸三の長さの新刊ですけれども、ちょっと短い方の新刊と、あとは銀針です。皆さんのセットの中にあったと思いますが、39ミリっていうのと2種類あったかなと思うので、39ミリの方を選んでください。教科書に出てくる用語を少し紹介します。まず針ですけど、針の筒の方を針管と言います。教科書読んでると針管っていう言葉出てくると思うので、あ、筒のことだなと思ってください。今度は針の方です。針の中でも太い方、手で持つ方を針柄と言います。針柄で、針、これ体に入る部分は針体と言います。これ用語を覚えてくださいね。でもう一つ、皆さん針刺すときに、利き手で刺すかなと思うんですけど、私は利き手が右なので、刺しで、刺す方の手を刺しでと言います。針を扱う方の手ですね、刺しでと言います。で親指から母指、自指で、中指があって、薬指があって小指っていうふうに読むので、教科書に中指とか薬指とか小指っていう言葉出てくるかなと思いますけど、それぞれね、親指とか人差し指とか中指、薬指、そういう読み方になりますので、よろしくお願いします。それでは実習を始めていきたいと思います。皆さん手元に針灸実技の基礎編という教科書がありますか？これの13ページの片手相関の手順というところを見ながらやっていきますので、皆さんも一緒に開いて見ていってください。皆さんのセットの中に針が2種類あったかなと思います。銀針の39ミリっていうのと48ミリっていうのがあったと思いますけど、初めに使うのは39ミリという方を使います。少し短い方です。ちょっと見た目はね、両方とも一緒ですけど少し短いです。そちらの方を初めに使っていきます。でまず準備してもらうものはこの針と、お家にあるお皿とかでいいので、今は学校なのでこういうステンレスシャーレを使いますけど、お皿とかでね結構です。お皿を用意していただいて、あとは皆さん持って帰ってもらったかなと思います。六角神官ですね、これも短い方、寸三っていうちょっと短い方の神官を使います。で今針1本出しました。このさっき言ってたね、これを1本向いて出しています。ちょっと見にくいですね。こうね。でこれからですね、教科書の、13ページの片手相関の手順というところを順番にやっていこうかなと思っています。まず一番初めですね、針管を、刺しでの中指、薬指、小指で軽く縦に握るように保持するっていう風にありますので、この針管ですね、この針管を刺しでなので、私は右手の方が利き手になりますので、右手の
中指と薬指と小指でこういうふうに持ちます。でそこからまず1年生の一番初めなので一番簡単な練習の仕方からやっていきます。でここにちょっと見にくいですが針がありますね。針を親指で取ってもらって、見えますかね、親指で取ってもらって、この新管の口の見えるかな、ここのところにシュッと入れます。入れるとここからお尻の方から新兵が出てくるので、これをお皿の上にガランと落としてください。ちょっとあまり傾けると落ちちゃいますが、カランと落とします。でもう一回親指でスッと横向きに取って、ここの新管の口からスッと入れる。でお尻から出てきます。でカランと落とす。これだけの作業ですけど結構やってみると難しいかなと思います。特にこの新管の口のところに新兵のこのお尻を持ってくるのが、こんな動き今までやったことないと思うので結構難しいんじゃないかと思います。まずこれを何回もやってみてください。だいたい1分間に20回、これがこういう風にねできるといいかなという感じです。まず次の動画がアップされるまではこれを1日、そうですね、1時間ぐらいは最低でもやってほしいなと思います。はい、お願いします。